引き続きドリル演技を行います。ドリル部入場。入場してまいりましたのは高等工科学校ドリル部です。ドリルメジャー第3学年北海道出身平野生徒、ドラムメジャー第3学年岐阜県出身小坂生徒。なお8分間のドリル演技の終盤に空砲を使用いたします。大きな音がするのでご注意ください。だから気をつけて。
以上をもちましてドリル演技を終了いたします。ご来賓の皆様、恐れ入りますがご案内をするまでその場でしばらくお待ちください。保護者の皆様につきましても居場所なくその場でお待ちいただくようお願いいたします。